음악. 그는 皆さん、 커리어의 チャンネ 정점에서 ルにまたお 있었다. 越しください。 한국에서 今日 사랑받고 の話は 해외에서 ファンを 찬사를 驚かせた。 받으며 모든 感情 대형 的で 브랜드가 興 손을 味をそそられ、 내미는 質 순간이었다. 問、愛さ 하지만 れている 모든 歌手イ 기모 ムナ、 안정적으로 彼女の 보이는 優雅 바로 さと 그때 誠 이준노는 実さは 아무도 謎を 예상치 共 못한 有した 선택을 ばかりで 했다. す。誰も JYP が話題にするメッ 엔터테인먼트와 セージと、 17년을 함께한 すべての指が 그는 ジュ 그 ノに向 화려한 けられてい 우산을 る。 벗어던지고 彼女の投 홀로 稿のタ 나가기로 イミ 한 ングは、 것이다. ジ 왜 ュノの 모든 最近の発 것을 症事 가진 故の 순간에 後、 모든 憶 것을 測の渦を巻き 걸었을까? 起こした。 무엇이 그를 ファンは彼女の 불확실성의 言葉に、 폭풍 속으로 より深く、 이끌었을까? より個 한국 人的な意味、 연예계에서 す A べて 전신은 が 출연, 昨夜遅く 광고, にユナが 해외 投稿した。 진출까지 모든 インスタ 열쇠를 グラム 쥐고 に優しく詩 있다. 的なメッセ 그런 ージ 거대한 を投 시스템을 稿。 떠나는 光が 것은 暗 거의 くなって 불가능에 も 가까운 静かに 선택이다. 輝き続ける 그런데도 心は 준호는 ある。 그렇게 했다. キャプションには 팬들 忘れら 중 れ 일부는 ない 그것을 ほど薄 독립선언이라 暗い病院の 불렀다. 美しいイ 그러나 メージ。 다른들은 廊下、 속삭였다. 淡い白い 보이지 壁、 않는 かすか 갈등, な光。 회의실, 一つの部 안에서 屋から 벌어진 聞こえ 불화, てくる音と 배우로서 静 더 かな。 큰 重 야망과 く感じ 회사의 られた 방향성이 静寂と 어긋나 있었던 親密な雰囲 아닐까. 気、 무대 シン 위의 プルな写 미소가 真だっ 사실은 たが、 억눌린 どういう 좌절과 わけか、 자유를 향한 それは 갈망을 感情的な、 숨기고 誰 있었던 もが 것은 立ち止まって 아닐까. しまうほどの 그리고 重み。タグも 2025년 名前 8월 も書 8일 かれていなかっ 세상에 たが、 드러냈다. インターネ 르마야 ットはす 오스리 ぐにそれが誰な 컬렉티브. のかを知っ 그러나 그 た。 단어 뒤에 数週間 숨겨진 前、 의미는 リー・アヨ 단순한 の事故が 브랜드가 ニュースになっ 아니다. た。 그것은 報 왜 道によ 한국의 ると、 가장 彼は負 빛나는 傷 스타 した 중 と 한 確 명이 認された。 자신의 미래를 액션 스스로의撮 손에 影中 맡기려 の怪我、 했는지 彼の次 성령의 のドラ 주는 マのシーン、 열쇠일지도 모른다. 彼の期間はすぐ 2025년 に 4월 国民 15일 を安心 준호와 させた。 JYP 命に別 엔터테인먼트의 状はないが、 김동행이 病院、 공식적으로 怪我 막을 ジュノという 내렸다. 言葉 오후 が一つ 2시 になった。 멤버로 시작해 この 배우로 判決はファンを 성장하기까지 集団的に 회사의 動 가장 揺させた。 신뢰받는 이름 중 心配だ。 하나였던 ユノ 그는 は、プ 17년의 ロ意識 시간을 と 뒤로 献身、 하고 継続 계약을 を主張した 종료했다. と伝えられている。 JYP는 본 彼は病気に 활동은 もか 계속 かわらず 맡겠다고 撮影を続 밝혔지만 け、 그 외의 制作 모든 チーム 길은 は 이제 彼に 준호 休 스스로 息を促した。 개척해야 했다. ニュースから 소문은 数日後、 순식간에 ユナは 퍼졌다. オンラインでは 다른 대형 全く沈 기획사로 黙していた。 적할까? 彼女は 아니면 전혀 다른 公の場で 길을 声明 준비 を発表せ 중일까? ず、 몇 出 달 동안 席もしな 팬들은 かった。 추측을 公 이어갔고 開イベント 언론은 が開 비공개 催され、 회의와 ファンは疑 새로운 問を 전략에 抱き 대한 始め 뒷 た。 이야기를 もし彼 실리기 女がただ 시작했다. 理解しようとしていたのなら、 8월 18일 全て 답은 を秘密にし 공개됐다. ていた。 준호는 彼女の謎 어깨를 めいた 뒤흔드는 メッ 발표를 セージは 했다. 静かな 자신만의 ため 회사를 息、 설립한 柔ら 것이다. かく感情的 름은 な 오스리 囁き、 컬렉티브 원 実際に 오리지널 は言わずに全 오기시라는 てを言っ 의미를 た。 담아서 난 ツイッター、 매니지먼트가 아니라 TikTok、 지적 そして、 재산을 ウェイボはす 확장하고 ぐに彼 창작을 女を接 주도하는 続した。 크리에이티브 ジュノの 그룹 状況 일종의 にポスト 비즈니스 し、通 랩으로 訳、 소개됐다. 光は 그의 一時 곁에는 的に CJ 暗くなり、 이은행 挫折と 출신 静か 전략과 に 양해영이 輝く心。 함께했다. 彼女の 이는 揺るぎないサ 단순한 ポート 독립이 のおか 아니라 げで、 치밀하게 数分以 준비된 内に、 계획임을 彼女の 보여주었다. 物語は 국내외 話題になっ 언론은 た。 소식을 のよ 대대적으로 うなハッシュタ 다뤘다. グが、ジュ 중앙일보는 ノキングへの 오스리라는 メッ 이름에 セージ土地 담긴 の再開。 상징성을 ジュノの 분석했고 回復 소은 は、 공식 複数 논증 の国で、ア 화보를 ルファンはツイ 보도했다. ートした。 거칠고 낙거 ユナは 분위기 こんな投稿 속에서 はし 렌즈를 ない。 응시하는 何 준호의 か意味があ 모습은 るのなら 쟤는 別だが、 덧선 こ 아이돌이 れが 아닌 彼女 자기 の、彼女が 야기를 彼の 직접 ことを 써내려 考 가는 えているという 예술가의 言い方です。 선언처럼 보였다. 別 걸프 の人は 뉴스는 こう書いた。 팬들이 彼女は 이미지를 いつ 두고 も優しかっ 너기하지만 た。彼女の 강렬하다라고 感情に寄り添 표현했다고 って 전했다. そのメッセ 하지만 ージは 그는 회사를 ランダム、 세우면서 또 心 다른 から生まれたもの、 계획을 メディ 밝혔다. ア。 결코 メデ 무대 ィアはこ 뒤로 の記事を取り上げ、 물러서는 것이 ユナの 아니었다. 謎めいた 오히려 投稿がリー 스포트라이트 チへの 속으로 懸念 더욱 を呼ぶ。 깊이 들어가는 ジュノとユナの隠 순간이었다. された 이 メ 두 ッセー 개의 ジ愛、 대형 偽装 프로젝트가 された手 준비되어 紙だとジャ 있었다. ーナリスト TVN は 드라마 指摘した。 태풍 컴퍼니에서는 普段は自分の IMF ことを 위기를 맞은 オンライ 아버지의 ンでの 회사를 存在感は 살리려 明るく、 고군투하는 プロ 젊은 フェッショナル CEO で、 강태풍약을 めったに何も 맡았고 投稿しな 넷플릭스 い。 오리지널 感情的ま 캐셔로는 たは 초능력을 ロマン 가진 チック。 평범한 彼女 공무원 がこんな投稿を 강상홍으로 するなん 출연해 て、 유머와 この 풍자를 特定の 담아낼 心からのメッ 예정이다. セ 이 ージ。 모든 ジュノ 흐름은 が回復した 분명했다. 瞬間、 4월의 タイミ 조용한 ングが 계약 完璧すぎる 종료에서 と感じ 8월의 た。 과감한 偶然の 공개까지 一致。 준호는 さらに JYP 推 위 測 스타 すると、 플레이어에서 一部のファン 자기 は、 궤도를 ユナの 직접 写 설계하는 真が、 창조자로 病院の廊下を使用 탈바꿈했다. した。 그러나 ジュノが 세련된 住んでい 발표 る施設の 뒤에는 配 여전히 色、 의문이 回 남는다. 復に向かってい 그는 ると 왜 報
이런 報じられて 비용을 いる。 감수했을까? 確認されていないが、不気味 그림자 に見えた。 속에서는 도대체 似 무슨 ている。 일이 鋭い 있었던 観察 걸까? 力を持つネ 겉으로 ット 보기에는 ユーザー 모든 は、 매끄러워 彼女の部屋 보였다. からの 계약 光、 만료. 写真は同 정중한 じ 작가 暖か 인사. い黄色の 그리고 色合 새 いでした。 회사에 他の 탄생. スタッフの 그러나 ジュ 대형 ノの舞台裏 기획사에서 写真。 아티스트가 その週 독립하는 の初め 과정이 に病 그렇게 院の部屋に行っ 단순 た。 했을 리 意 없다. 図的であっ 공식 たかどうかは 발표였다. 別として、 전부터 そ 이미 のつながり 속삭임은 は 들려왔다. 無視で 어떤 きない。 들은 エンタ 준호가 ーテインメント JYP가 후배 関係者による 아이돌 と、 그룹에 ユ 더 ナは 많은 確か 힘을 に、 실어주면서 静かにジュノを 배우로서 訪ねた。 본격적으로 事故に遭った場合、 자부하는 マ 자신의 ネージャー 행보가 が同伴 충분히 して、メディアの 뒷받침되지 注目 않는다고 を集めない 느꼈다고 ようにす 말했다. る。 또 다른 生産 이들은 現場 그의 に近い 스케줄과 情報 브랜드, 源。
방향성을 전적으로 ユナ 스스로 は明らかに 통제하기 感情的になり、 원했지만 대형 회사 彼のベ 안에서는 ッドサイドに 불가능해 座ってしばらく過 가까웠다고 ごした。 전했다. 彼 업계 女は泣いてはい 관계자들은 なかったが、 사례를 彼女 떠올린다. は深 오후 く感動 2시에 した。 떠난 情報筋 박재범의 はこう語 갑작스런 った。 퇴출은 彼女 아직도 はただ 팬들의 静か 기억 に彼 속에 の 남아있고 しばらく手を握ってい 원더걸스의 た。 얼굴이었던 カ 소미 メラ、 또한 本物でした。 창작적 も 견해의 ちろん 차이를 彼らの 이유로 親 조용히 密さはずっと 회사를 続く。 떠났다. 単なる 준호 共 역시 演者以上 비슷한 の存在。 다오데스카 キングザランドを 아이돌의 一緒に撮 슬안에 影し、 갇힌 채 ファン 이미 배우로서 彼らの相性は素晴らし 인정받았음에도 い。 불구하고 遊び 여전히 心があ 오후 りなが 2시 らも、 준호라는 自 꼬리표에 然で 묶여 甘くて、そ 있었던 れでい 것은 て本 아닐까. 物。 그런 インタビュ 의미에서 ー中にお互い 양혜영과 を 함께 見合った 만든 옷을의 気楽な会 콜렉티브는 話と相互の 단순한 독립 舞台 이상의 裏の 의미를 あらゆる場 지닌다. 面で称賛。 양혜영은 クリ 단순한 ップは出 매니저가 荷しな 아니다. いことを不 콘텐츠 可能にし 개발과 た。 브랜딩에 깊이 ドラマが終 관여해 わった後 온 のファンは、 전략가다. 微 이는 妙な兆候 준호의 に 계획이 気づいた。 단순히 つながりは JYP 続き、お 울타리에서 互いを好きにな 벗어나려는 った。 차원을 넘어 他の人の 자신의 投稿、 커리어뿐 同 아니라 じ 새로운 イベン 지적, ト、そして 재산과 同様の場所で 프로젝트까지 見られるこ 창출하려는 と。 야심찬 同じ頃、 비전을 ジュノ 담고 の怪 있음을 我が治り、 보여준다. 多くのフ 그리고 ァンが 떠도는 すぐ 소문도 にユナ 있다. を思い出して 온라인. 彼女がど 그래서는 う対 준호가 処していたの 배우로서 か。 진지한 結局のと 위지를 ころ、 유지하기 위해 彼ら 예능 の絆 출연, は 압박을 静かに親 거부했다고 密な友 주장했다. 情、 또 다른 信頼と理解 에서는 に目指してい 장기적인 ます。 전략을 두고 だからこそ彼 임원들과 女の最近の 충돌했다는 メッセ 이야기가 ージはフ 돌았다. ァンに衝撃を 회사는 与え 여전히 た。 그를 아이돌 とても 출신 辛かった。 스타로 彼女 보았지만 の 그는 感情 배우 は、彼女が知 준호로서의 ってい 길을 る唯 원했던 一の 것은 方法で流れ 아닐까. 込む。 물론 静 이러한 かな歌とイ 이야기들은 メージを通して 어디까지나 どの 추측일 ように 뿐이다. 光 공식적인 が薄れて 발언은 もと 언제나 いうセリ 세련되고 フ。フ 외교적이다. ァンに特に 그러나 深く 팬들은 印象に 궁금해하지 残 않을 った。 수 私は 없다. それは 모든 ジュ 것이 ノの 그렇게 一時的な 조화로웠다면 彼の 왜 ために 그는 スポッ 가장 トライ 빛나는 トから 순간에 退い 가장 た。 불확실한 怪 길을 我を負った一 택했을까? 方で、心の 어쩌면 中には、 진실은 静 준호가 かに 말로 光 한 ってい 것이 るのは 아니라 彼女の 행동으로 彼への 보여준 揺る 것일지 ぎないサ 모른다. ポート、 연예계에서 優しい 진정한 힘은 彼女 회사가 がまだ 내리는 そこにいるという 아니라 安 스스로의 心感。 위험을 沈黙の 감수하면서 中で 쟁취하는 多くのファン 것이라는 がそうで 사실을 あった 한 ように 아티스트가 記 거대 述されている 기획사에서 ように、 벗어난다는 そ 것은 の後す 단순한 ぐに 커리어 ファンは再 선택이 視聴を始め 아니다. た。 그것은 ジュノと 곡업계 ユナが 전체를 お互いに 비추는 愛情を 거울이 込めて 된다. 語り合った。 독립은 キング 한국 ザランド 연예계가 プロモーシ 직면한 ョンズの 오래된 クリッ 갈등 プ。 곳 ジュノが 제도적 ユナ 통제와 は 예술적 人 자유 々を 사이에 慰める能 싸움을 力、 다시 한번 話すこと 드러내고 さえも 있다. 彼女がいるだけ JYP와 で 같은 대형 落ち着い 회사는 てくだ 어떤 さい。 작은 彼女のメッセージ 에이전시도 の 따라올 文 수 脈は 없는 忘れられ 인프라를 ないほど、 제공한다. 予言的、 캐스팅 ユナの 페라페라 古い名 자금력 言も 해외 流通し始 네트워크 めた。 지난 彼女がか 17년간이 つて言ったよう 시스템은 に、 준노를 本当 신인 の剣は 아이돌에서 大 국민적 きな 스타로 声を出す 끌어올렸다. 必要がある。 하지만 그 それは小 대가도 さな 분명했다. 物事、 제한된 静かな 창작 身振り。 자유, 철저히 ファンは 통제된 これが 일정, 謎 그리고 のメッセー 하나의 ジは完璧だっ 톱니바퀴에 た。その 불과하다는 例が、 그림자, ジュノの事務 모습이 所は後に、 클렉티브를 ファン 세운 に 순간 回復中 준노는 であるこ 안전함을 とを報告し 버리고 た。 자율성을 着実に 선택했다. 彼は 이는 感動したと付 과감한 け加えた。 도박이자 동시에 圧倒的な 선언이었다. 指示のメッセージ。 송중기와 김수현이彼が 이미 受け取ったもの、 독립이전시를 誰も 통해 길을 言及しなか 개척했듯 ったが、 충분히 ジュ 가능성이 ノという名前で、 있지만 フ 오직 ァンは 치밀한 ジュノの 전략과 短い。 흔들림 없는 その後のソー 자기 シャルメ 관리 ディアで 그리고 の活 완벽한 動。 타이밍 彼は、引用 뒷받침될 文を 때만 含む投 성공할 수 稿に、 있는 いいね。 길이다. した 이것은 癒しには 단순한 時 진로 間がか 문제가 かりますが、 아니라 愛は 권력 게임이다. 簡単になり 화려한 ます。 쇼비즈, その小 무대 さな 뒤 行動 진짜 がオ 질문은 ンラインの 하나다. 誰も 무대를 が確 세우는 信した 회사가 激しい 권력을 嵐。 쥐고 있는가? 二人のスターは 아니면 微 그 妙 무대 にコミュニ 위에서는 ケーションをと 아티스트가 っていた。 진짜 投 주인인가? 稿を 이 通じて 긴장감은 有 곧바로 名人でさえ 대중의 も 목소리 両 속에 方の星の 반영되었다. 近くに残っている。 걔는 환호하며 静か 이렇게 に、し 말했다. かしあるス 드디어 タイリストは、 준노가 彼らと一 자유로워졌다. 緒に働い 진짜 ていた二人は彼 아티스트라면 女につ 이렇게 いて書 자신의 いた。 인생을 プライ 스스로 ベートア 운전해야 カウン 하는 ト、 거지. 一部 더 の接 이상 続は、 JYP 沈黙の中 운전석에 で書か 앉아있지 れたその 않아도 一問、 돼. ファンをさ 그러나 らに興 곧다른 奮させる 목소리가 のに十分だった。 따라왔다. 자기 感情 회사를 的だ。 차린다는 誰 게 もがすで 멋져 に持ってい 보이지만 る 계약이 本質。 끊기면 信じていた。 그만이다. ユナとジュノ JYP の絆 네트워크 は、 없이 言葉や公 과연 的 계속 な情 드라마 報より 주연을 も 따낼 深い。 수 ジェスチャー、 있을까? オンライ 과거를 ンコミュニ 떠올리는 ティ 이도 全体で、 있었다. ファンは 이건 応援メッ 예전에도 セージ 봤던 を共 정면 有し続けている。 같아. メッセ 박재범, ージファンアー 소희, トの投稿、 JYP를
編集したク 떠나는 リッ 길은 プ。 결코 癒しに 순탄하지 関する 않았지. 心温まる 반대로 名 찬사를 言。 보내는 そして 시선도 愛、 있었다. 中には、 이제 ユナの 그는 メッセー 단순한 ジは 제후가 該当 아니라 中に、彼 CEO다. 女が与 오스리 えた温か 컬렉티브는 さを 한 象徴 사람의 する。 독립이 暗い 아니라 時期に、 새로운 ハート 브랜드의 という言葉 시작처럼 は、 보인다. 静かに 유머 光 섞인 っていたもの 농담도 が、 흘러나왔다. 無条件の象 오스리 徴 원 的 오리지널 な表現。 오리핏. ガンダ 사실상 ムをは 온주는 るか 온지 に超えた 아니야. ケア。 대담하네. この瞬間 어쩌면 を 너무 こんなに感動 대담할지도. 的なもの 생각의 にしているの 충성심은 は、 더욱 분명했다. ロマンスの可能性 JYP든 だけで 아니든 はありません。 상관없어. それ 우리는 はその背後にあ 어디든 る誠 준노를 実さ 따라갈 です。 거야. 業界 우리가 は魅 그의 力と 궤도라면 脚本 우리는 の 그 完璧 주위를 さ、 도는 ユナの繊 별이 細さ、 되겠지. 心の 그리고 こもったメッ 마침내서 セージはみんなに 현실적인 思い出させ 목소리가 た。 덧붙였다. 純粋なもの、 독립은 彼女は長い文 낭만적이지만이 章を書い 어깨는 ていな 보호 かっ 없는 た。 일을
キャプション 가차없이 彼女 집어삼켜 は 제발 公に 준호가 뭘 声明 선택했는지 代わりに彼女 제대로 は 알길 いくつかの 바란다. 慎 희망과 重に 의심, 選ばれた言葉は 충성심과 多くのこと 두려움이 を語ります。 상반된 감정들이 ファ 한 ンが 사람의 愛するのは 선택을 この静かな強 둘러싸고 さだ。 부딪히며 彼女が 이준호의 なぜそうな 독립을 のか、 단순한 そして 뉴스가 なぜ 아닌 多くの 드라마 그 人が彼 자체로 女を 만들어 心 버렸다. とジュノの 이제 남은 心はまだ 것은 優しく 단순한 つ 진로 ながり 전환이 がある。 아니다. そしてジュノに 그것은 関しては 하나의 ファンが 선언이다. 彼 이준호는 が完 거대 全な 기업의 早く 안전한 回復 울타리를 してより 벗어나오지 強くなって戻って 자신만의 くる。 공간으로 걸어 彼の 들어갔다. 回復力は 우스성 優なの。 컬렉티브와 함께 静かな 그는 サ 더 ポートは 이상 こ 계약 の 아래 全 노인 体を 배우가 状 아니다. 況を深く 자신의 理解 미래를 する 설계하는 感動 건축과 的だ。 스스로의 彼らのファ 궤도를 ンだけでな 그려나가는 く 주체가 噂の関係 되었다. ですが 그러나 모든 感情の 과감한 力を信 시작에는 じている。 그림자가 今のとこ 따른다. ろどち 독립은 らのスターも 해방감을 公 주지만 に憶 동시에 測につ 고립을 いて言 의미하기도 及したが 한다. 時には沈 방패막이가 黙こそ 되어줄 が最も 네트워크도 大きな声で 거대한 伝え 자본의 る。 뒷받침도 意味 없다. ユナのメッセ 마피로의 ージは 성공은 確 전적으로 認 그의 すでに 손에 理解されて 달려 いた。 있으며 반대로 彼らの 실패도 旅 한 を追っ 그 た何百 자신이 万人 온전히 もの人 감당해야 々によっ 한다. て 그럼에도 二人が 불구하고 一緒にい 속박을 るか 끊어낸 どうか。 아티스트의 恋愛面 모습은 では 묘한 一つ 매력을 確かなことが 가진다. あります。 팬들은 용기라 そこに 부르고 は言葉にでき 비평가들은 ない優し 무모함이라 さがある。 말한다. 輝 하지만 き続ける 양쪽 もの 모두 最 동의하는 も 점이 静かな 있다. 瞬間 이 に 선택은 ファンが言う 앞으로의 ように 10년 ジュノ 이준호의 は今は 인생을 休ん 규정할 でいるかも 것이다. しれない 그리고 が 남겨진 ユナの 질문은 光は今 하나다. も輝 과연 き 그의 続けている。 궤도는 彼、 스스로 そして 별자리를 おそら 만들어 くその 빛날 小さな 것인가? 詩的な 아니면 彼女 무자비한 は彼 업계 と私 속공허한 たち全員に 어둠에 思い 묻혀 出させて 사라질 いる。 것인가? 本 어쩌면 当のケア 우리가 は必 끌리는 ずし 진짜 も 드라마는 見られ 무대 ることもあ 위의 ります。 조명이 아니다. 時にはただ 스크립트로 感じられること 짜여진 もあ 대사 ります。